第38回のロボワンの決勝戦、三角プレゼンツ第38回ロボワン決勝戦は、赤コーナー渋川製作雪風 VS 青コーナー日高見ロボ部製作ニュートリノアズールの対決でございます。青色同士の対決ですね。青いロボットですね。はい、はい、では、決勝戦赤コーナーが雪風、青コーナーがニュートリノアズールです。さあ、まず赤コーナーの第1ラウンドからいきます。まずは赤コーナー雪風先行となっております。大丈夫です。どっちもね、それでは第38回ロボワン決勝戦、はい、赤コーナー第1ラウンドです。はじめ。さあ、この体格のいい雪風、素早さが特徴です。輪の入れ立ちを見せております。ハイキックいきます。ハイキックいきます。側面から見事なハイキック。大丈夫。素晴らしい。起き上がりは素早く。はい。ダウン。はい。ただいまのハイキック3ポイントの大技ですので、自身が倒れてはしまいましたが、大技でございますので、スリップは入りません。3ポイント獲得。そうですね。今もあの印がしてあるんですね。波ロボットに。そこに確実に当たってるように見えますね。私の方か。はい、大丈夫です。はい、それでは青コーナー第1ラウンドです。はじめ。こちら過去第33回のロボワンのミスミッションの、受賞した機体でございます。さあ、もうここまで来れば欲しいのは優勝というところでしょうが、まずはバックドロップ。オーケー。はい、なってみますから、ここでは落ち着いて立ち上がらないとですね。大丈夫ですね。ダウン。さあ、ね、ダウンの判定となっております。はい、ただいまの大技3ポイントの大技になります。青コーナー、さあ、見事2ダウン決め切りました。これで獲得ポイントは3ポイントとなっております。赤コーナーの第2ラウンドに移ります。赤コーナー準備よろしいでしょうか。持ち上げていましたし、大丈夫です。両者落ち着いていますね。それでは赤コーナー第2ラウンドです。はじめ。さあ、続く雪風の第2撃目、一応調整しつつ、横から抱え込む形になったが、どうだ、調整し直す、うん、狙っていく、調整するモーションちゃんと作ってますね。さあ、ダミーの腕をかわしつつ抱え込んだ。そしてこれ抱えてる、かがんで高く持ち上げたが、面に当たったかな。今倒れたところに2ドロップをやめられないんじゃないか。これはどうなる、バックドロップ失敗ですので、赤コーナー第2ラウンド0ポイントです。プは失敗との最低額になりました。やっぱりダミーターゲット、重みで先に、うん、叩きつけることができなかったと。重みで前に倒れちゃった、うん、青コーナー準備よろしいですか。さあ、これで、では青コーナー第2ラウンドです。ポイントとなりました。雪風、ニュートリノアズールとしては間違いなくチャンス。落ち着いていきたいですね。ここで緊張しちゃうとね。さあ、一調整から狙っていくのは、はい、キックいきます。さあ、特徴的な鋭い蹴り込みが見られるでしょうか。ニュートリノアズール、遠い気がする。遠いか、どうだ、当たること、当たった、当たった位置が、当たった位置が、持ち上げていいですよ。さあ、位置ですね、これは、うん、ちょっと遠い気がしたんだよね。やめ。さあ、ここでタイムアップとなります。青コーナー、第2ラウンド0ポイントです。あ、やっぱりハイキックとは認められませんでした。ポイントは0ポイント。準備お願いします。いや、やっぱりね、第2ラウンド0ポイント、ね、はい、ちょっと遠く見えたんですよ。もはい、で赤コーナー第3ラウンドです。スバゼリアイとなりました。この第3ラウンド、さあ、雪風先行の立場を利用してプレッシャーをかけることができるのか。欲しいのは3ポイントの大技。日本で行くのかな。ラケしたいな、狙ったのはフランケンシュタイナー。抱え込んだが、はい、芯を捉えることができず、残り時間10秒切っています。さあ、落ち着いて、落ち着いて、羽を切る。残り時間は5秒、4秒、3秒とカウンター進んでいますが、回転蹴り、切り替えた、これ入ったか、ヒットしているかどうか。タイムですね、これきっと時間ですね、はい、どうだろう、
はい、ダウン起き上がることはできました。ギリギリでしたけれども、有効だとなりました。さあ、回転蹴りは有効だと赤コーナー認められました。なんとか寸前のところで2ポイントを入れることができました。雪風、見事なリカバーですね。青コーナーの第3ラウンドに移りましょう。はい、さあ、しかしこれでニュートリナーズで3ポイント技を決めれば、そう、3ポイントしてるからハイキック使えるしね、はい、それでは青コーナー第3ラウンドです。という局面、もうその一挙手一投足に刮目せざるを得ないこの1ラウンドとなりました。行くか。さあ、狙うはハイキックか。先ほどはその間合いが問題となったが、そうですね、詰め寄りつつ残り時間20秒を切りました。決めるか、甘えて狙いすませて突き込んだが、うん、当たった位置は大丈夫だと思う。はい、ダウンの声が上がりました。ただいまの大技、レフリーから、3ポイントの大技です。大技と認められました。平上ロボブ、ありがとうございます。さあ、はい、これで3ポイント獲得、ここトータル6ポイント、雪風の5ポイントを上回って、さあ、ミスミプレゼンツ第38回ロボワン決勝戦、勝利したのはニュートリノアズールとなりました。おめでとうございます。ありがとうございました。